一つ目の部屋には手首の傷が置いてある。若い頃になくした愛の形見として二つ目の部屋には言葉を全部閉じ込めた人の心をいくつか殺した償いに涙の数だけ部屋を増やして怒りの数だけドアを叩いて流れゆく時の辺りで悲しみ数えながら2つ目の部屋にはなくした人の面影を美術館のように静かに並べてある4つ目の部屋からは明るい色で重ねたい儚う縄のように幸せ散りばめたい螺旋階段登り続けて喜び悲しみ回り続けて流れゆく時のあたりでせめて上を向いて そして最後の部屋はお前のために開けてある寂しいばかりでない人生生きた証に生きた証に